死にたいって思ってないけど、死んじゃおうかなって思う時ってあるわよね。周りから否定されて、それに耐えて生きていく。何のために生きてるんでしょうね。ねえ、自分頑張ったんだよ。ほら、こんなに頑張ったんだよ。ねえ、褒めてよ。なんで褒めてくれないの？そうかとか、そんなの当たり前だろって言わないでよ。何をしたら、どうしたら認めてくれるの？そんな時ってあるわよね。きついわよね。認めてもらえないって。自分は頑張ったのに、相手の求める結果を出せなきゃ認めてもらえない。下手するとそんな結果くらい出せて当然ってあしらわれちゃう。ありがとう。頑張ったな。偉いぞ。そんな単純な言葉が欲しかったのに。だからその言葉、私が言うわね。大丈夫。あなたは頑張ったし、辛くっても結果を出すために努力できて偉いのよ。大好き。私はあなたがどんな人か全く知らない。そんな相手に捧げる大好きなんて薄っぺらいのかもしれない。それでも、私は言うわよ。頑張ったあなたが、大好きよ。自信を持って言える。大好き。でも、無理して頑張りしすぎるあなたは嫌いよ。自分を騙して、自分をねじ曲げた、笑顔のあなたは大嫌い。私は不器用だろうと、まっすぐに頑張った。そんなあなたのことが大好きなの。ちょっと、頑張りすぎちゃったかもしれないわね。今日はもう、自分でも自分を褒めて、寝ちゃいましょう。おやすみなさい。大好きよ。大好き。